奥州館受験生の皆さん、こんばんは。奥州館の塾長の飯塚です。今日は3月21日金曜日ですね。奥州館受験生の皆さん、頑張ってますでしょうか。今日はね、ちょっとね、バックがね、なんとなくね、違うでしょ。今日ね、実は奥州館のはね、こういうイベントをね、パーシモンホールで、奥州館の隣のね、目黒パーシモンホールで行って、今はね、これパーシモンホールなんですよ、実はね。今日ね、パーシモンホール勉強会っていうのをね、奥州館のはね、1回目でね、今日主催しました。主催して行いました。第一練習場っていうところを借りてね、今やってるんですけれども、まあ時間がね、9時半ということでね、もう撤収の時間がね、迫ってるんでね、今日9時半までみんなやって、今塾生がわーっと帰ってね、今ちょっと撮影をね、やってるんですけれども、今日ね、主な目的っていうのはね、まあここら辺に書いてあったんですけどね、今日1時からね、1時半からね、テストの方をやりまして、文系理系作文ね、それぞれあと予習シリーズなんかね、このね F テキストとかね、あるんですけれども、適正試験の理系の F とかね、あとね作文的中作文のね、これね、中身どんなテーマがあったかってね、もうこれ当てる自信がありますよということでね、かなり、ね、今研究 してねやってるんですけど、これはね内容ね、ちょっとこれはね見せれないということでね、一応なってるんですけど、あとはこの予習シリーズのね、名前が見えちゃったんだけどね、こんな感じでね、なんか早く終わったやつはね、僕の顔に落書きしてるやつもいますけどね、まあそれはともかくというところで、早く終わったら見直しだって書いておったのに、なんでこいつは俺の顔に落書きしてんだろうな、まあこいつか、まあそれはよしとしよう。落ちちゃったんだけど、今日はね、その適正 F テキストのね、確認テストだったんですよ。まあ同じ問題をね、出したんですけれども、教材をね、何度か繰り返し解き直ししているとね、答え覚えちゃうよなんていう人もよくいるんだけれども、紙をね、変えて、やってみると結構解けなかったりするんでね、初めて見たような問題のように感じるわけですよ。そういった意味ではね、普段やっぱり解き直しが甘いっていうところはね、感じてほしかったし、あと問題量をね、すごく今日多く設定しましたんで、時間が足りないと、45分では、いう経験もね、させてみたかったんですよね。ですので、どの問題をね、次回以降飛ばせばよかいいのかとかね、やっぱり限られた時間の中で、大量の問題を解くというね、金も鳴ってますけれどもね、もう撤収の時間になっちゃったから、巻いて行きますけどね、まあ、やってほしいなというところなんですよ。その解き直しをね、かなりレベルを上げてほしいというところだね。で、一応ね、1週間以内で、採点して皆さんに戻しますけれども、大体採点の基準っていうのはね、今ねやってる徹底対策プリント、奥州館の徹底対策プリント、まあ一問をね、ものすごく深く何遍もね、再提出させて、やらせてるプリントがあるんですけれども、それほどは厳しくはしません。それやっちゃうとみんなね、10点ぐらいしか取れなくなっちゃうんで、ただね、模試センターのね、採点基準ぐらいに合わせて、今回はやってみようかなと思います。次回ね、5月6日パーシモンホールでやりますので、連休最終日、そこにね、次回は奥州館の塾生やね、諸君がね、照準を絞って、今回 F テキストをクリアした人は S テキストのテストプラス予習シリーズ作文なんていうのもね、テストをしていきますので、確認テスト、これどんどんクリアしていって、力をつけていってほしいなと思います。今日のね、パーシモンホール勉強会最後終わってからね、みんなにこれアンケートをね、書いてもらったんですけれども、大きく分けて3つみんなに質問しました。1つはね、本日のパーシモンホール勉強会確認テストをね、終えての感想はと、反省点、気づいた点を具体的に書いてください。もっとこうしとけばよかったなと思うようなことを書いてねと。で、2つ目、作文テキスト、作文試験の感想はどうでしたかと、どんな視点でね、自分が書いたのかっていうね、みんな原稿用紙は書いてくれたんだけどね、めちゃくちゃ難しかったーって書いてるのがいいね、何を書けばよいかわからなかったーってね、そういうふうに思わせるようなね、ないようにしたんですよね。今回の写真の問題、たくさん解けばとても力がつくと思った、最初の
構成が大事だと思いましたとかね、みんな書いてくれてるね。最初見た時は何も思いつかなかった。考えてるうちに発想が広がってきた。しかしまだ足りないと思うから訓練をしたいとかね。何をどう書けばいいか一瞬迷ったとかね。いいじゃないですか。木材の問題より書きにくかったですとね、この前のね。なるほど。あとね、3番目はね、春休みは普段の一日とは価値が異なります。春休みのね、勉強の意気込みをということでね。なるほど。毎日ね、その日勉強したことを頭に入るようにね、勉強のやり方を工夫してたくさん勉強しますとかね。毎日勉強して塾でやりますって言ってもね、毎日1日1個作文書きますとかね、毎日5時間勉強しますとか、春休みは7時間ぐらいやってほしいね。でもね、毎日塾に行って予習シリーズ F テキスト S テキストの復習をやる。この子も受かってほしいね。確認テストが合格していけば、ああ、お週間にも合格できるような気がしますって、ね。なるほど、そうだよ。5月もね、頑張りますって書いてくれてるね。いいじゃん。あとはこの反省点ね、具体例ね。重要な場所にね、線を持って引けばよかったと思うと。余分なところまで線引いて時間がかかってしまったとかね。こう、力はとても難しい問題だ。一問に時間かけすぎちゃったとかね。次はね、分かんない問題を飛ばして残り余った時間でね、解けるところを解いていくとかね。いいじゃん、そうだよな。まだ新5年生の子だからね。そう、そういう風にね、みんなそれぞれ課題があるんだよね。最後まで解ききれなかったとかね。まあ今回は解ききれないような量にしてたんでね、そういう状況で、どういう風にやるのかっていうことをね、見たかった。でね、結構みんな緊張してたんでね、パーッと最初スタートした時にね、緊張しながらね、やっててね、まあそれが逆に良かったかなと思った。やっぱりも経験なんですね、試験っていうのはね。でね、まあこのパーシモホール勉強会のね、一番の趣旨、本番のね、本番で 120% の力を出し切るっていうことはね、それがね、一番目的でやってますので、これはね、学力をね、身につけることと同じぐらい重要なことですっていうね、いうことをね、まあ、今回歌ってるんですけどもね、このパーシモホール勉強会、これ欧州館のは恒例にしていきますのでね、その記念すべき今日がね、第1回でね、これね、欧州館のはだるま君と一緒にね、来ましたので、パーシモホールまで。まあね、塾生諸君もね、休憩時間にね、欧州館通られるまで見に行ってね、今日は祝日だったんでね、欧州館ね、欧州館ではいなかったんですけどね、あんまりね。部活の子がちらほらいたぐらいで、だけどまあモチベーション上げてね、明日土曜日、明後日日曜日、このまた週末、これから春休みにかけてね、目いっぱいね、みんな勉強していってもらえればなと思ってますんで、撤収の時間が迫ってきてしまったので、まあ今日はこの辺にします。じゃあ皆さん、欧州館目指して頑張りましょう。